带我们吧。啊，礼拜天天气很好啊，就是天气的祝福啊。我们就在须田站前面啊，我们来这边。哇，三个师傅，哎，哇，男士がいると社長報告部も立派な感じになるね。老师真是赞。啊，来来了，果然有男生啊！我就觉得我们社团变得更帅气了呢。おはようございます。早。こういうこと初めてなんで。这样还是第一次呢。ちょっと緊張してます。緊張なんかしないよ。不用紧张了。ただだらっとだるいだけ。でも募金活動なんで。可是我们是要募金活动的。哦，还好是募金活动，不是募金活动啊！我是说那个募集精神活动啊。是极缘期待。啊，黑神同学也缺席了。木川同学只是说工作很忙啊，就没有来联络了。工作很忙？嗯，虚高不是不能打工吗？禁止じゃなかったっけ？莉莉安はご多忙な人だから。まあそのうちラッキーだから。啊，莉莉安就是很忙的人呐，啊，运气好就会见到面的啦。はい。ではまずは。好，首先跟站长打个招呼吧。我们今天在须田站前面做募金活动，来要给他们拿个募金箱跟旗子。那人变多了啊！我们今天可以分两个活动啊，分两边。平常就我跟学姐两个人嘛。人数が多いのはいいことだよ。人多才好啊。では南口。那就一南一北吧。看你们这站也没有多大，你确定要一南一北吗？二手に分かれるなら。既然要分队的话，我们就来比赛看看谁募的钱多吧。就用我们来赚大钱。哦，多么多么！等等等等等等。师傅，こっち来て。师傅，你过来。そうそう。で、キコチはそっち。然后キコチ，你去那边。そうそう。就这样。啊。キコチ啊，是他的名字，很可爱啊。总之啊，就学姐的指示，我们分成了男女各一组。我呢就跟美浓部学姐一组，那么夏君就跟 Kiko 讲一组。やっぱり男女ペアの方が彩りがいいな。敢学姐自肥呀、啊！果然还是男女一对，这样比较好吧。先輩、よろしくお願いします。学姐，请多指教，请不要指我懒觉。啊，走吧走吧。よし、じゃあ厚田君、私たちもファイトファイトだよ。那我们也要 fight fight。おうやったるぜ、勝負だぜ、進めろ。受けて立つよ。好，我接受了。来吧。頑張ろう。じゃ、負けた方はジュース一本おごるとかどう？啊，那输的要请喝果汁哦。いいっすね。そうじゃなきゃ燃えてこねえぜ。更燃起来了。でも南口と北口で勝負になるかな？もう南口跟北口可以分胜负吗？キコチ。啊，哦。现在来讲，南边哦，因为南边比较大，所以在南边是比较有利的。也就制备南口的人就可以获胜，对吧？那猜拳。猜拳输了就巴豆巴豆了。那这样子变成就变猜拳决胜负了。それじゃあ確かにちょいと面白くないね。确实猜拳就不好玩了。いいよ。好吧。キコチとナッチは南口にしたらいい。那キコチ，你们去南边。おっしゃ！このデュエル、もらった。这个决斗我收下啦。いいんですか、先輩？可以吗，学姐？学姐表示没关系，我抢你男人，南边就让给你了。だからね。その程度のハンデがないと。这种程度的让步才好玩呢。我也是个部长。さすが部長ですね。でも北口でも頑張れば。北口的我们也不会输的。那啦，お昼に南と。那傍晚的话，我们就交换吧。そんな気遣いいらない。没关系，没关系。北口でも勝てちゃうってこと、オイラとスズムで証明してみせるって。じゃあ、それぞれ頑張りましょう。加油！お天気がいいから熱中症に気をつけて。啊，注意天气啊，不要热过头了。要拿个水桶哦。生徒が熱中症、死亡、問われる責任、懲戒免職、死、そんなのいや。这老师好烦哦。じゃあ、这真的很漂亮、很可爱就是了。开始。さあ、スズム、行こう行こう。登り場だと看板持ってくれる？夏田君、私たちも頑張ろう。おう、せさら、やってやろうぜ。我先讲，我们大概可能玩完这一段就差不多了。对，也蛮晚了。
でもって私たちの奉仕活動が新聞の取材を受けちゃったりして。我们这个会收到报纸取材吧。素晴らしき社長顧問、顧問は美人教師、テレビなんかに出ちゃったりして、いやー、着ていく服がないわ。顧問是美人老师就可以上电视了。啊，那我们先立个旗子吧。こんな感じですか？这样子吗？嗯嗯，上出来上出来。嗯，很好很好。啊，什么交通遗儿哦，就是交通事故双亲死亡的，给小孩，给那些小孩的。今日まで健やかに過ごせたのは両親のおかげだし、それをよく噛みしめて。感謝しながら頑張りたいな。ま、交通事故に限らず、いろんな理由で不只是交通事故，不管什么理由的那种没有就是孤儿，都会可以把钱给他们。そのいずれも子供側からしたらちょっとした運不運の問題。両親に感謝できるってこと自体。幸運にたくさん恵まれてたと自覚するべきだろうね。はい、先輩、その通りだと思います。有啊，其实是思考很多的人啦、啊。对，他并不是说看起来就这么，他其实是思考很多人，就是很腹黑啊。对不起，没有，他就是蛮好的人，还故意把他们让给他们，对啊。就是、有前辈的风格。你是不是搞错什么啦？就是，何のことですか？この勝負、ジュースをかけてんだよ。ペットボトルだったら160円。这场比赛可是赌上了果汁哦，一罐果汁要160块，是个大胜负呢。9本入りスティックパンが100均で買えて、さらに60円も余る大金。スティックパンが9本あれば、朝食とお昼が両方賄えちゃうんだよ。啊，那是在算算钱的部分。在搞在说什么花钱？オイラはね、価値を譲ったつもりも、ハンデを背負った気も全くないわけ。勝てると思ったから、この北口を選んだのだよ。你觉得能赢才会选北口的？北口で、这个北口能赢？可是比起南口，北口没什么人呢、啊，人也很少。嗯，怎么说都不利吧。ということですね。さすが先輩です。他说阵营因为是这样，可能经过北口就特别会掏钱吧。よし、となったら精一杯張り切って大きな声を出そう。啊！正当我大正要大喊说拜托请捐钱的时候，学姐阻止了我。すず、まあまあ。来，ここはオイラに任せて。这边交给我吧。今は伏せて待つと。现在要先等，先等。しばし待つのだよ。お、わかりました。知道了。难道他选了北口有什么秘技吗？总之交给学姐吧。お、嗯。頃合いっていつまでまでが。我们要等到什么时候呢？嗯。焦るな若者よ。年轻人，不要急。もうじきなのだ。もうじき。そういえば、少し人が増えたよ。你这么一说，人好像变多了呢。そろそろサークル入場時間だから。差不多到サークル的入场时间了。今なんて言いました？你说什么？すすだ勤労会館へお越しのお客様、こちらの路地からまっすぐですよ。哎，要到须田勤劳会馆的各位客人们。来，可以走这边的小路哦。啊，学姐呢？啊，就是开始招呼的那些从北口出来的年轻女孩子们。啊，那边有着什么 Daddy Bug， 什么 Carol 拿着包包 Carry Bag 的三人组。啊，他们就谢谢他们，那、啊、就带他们到那边。嗯，如果啊，哦，这是因为那些是外地来的人，他们根本不知道那些路要怎么走，所以学姐去带路。開幕ダッシュで満札を出す募金が何人も連続したら
すぐにお釣りが切れちゃいますよ。あ、就是跟人家讲什么东西会卖完啦。列が伸びちゃったりしたら、準備会に目をつけられないとも限りません。楽しいサークル活動のためにも、ぜひお釣りをちゃんと用意しておきましょう。他们是来参加活动的啦，他知道这边有活动。話で说什么？いいからいいから。好了，你闭嘴，看看今天天看我表演就对了。あの、この辺にコンビニってありますか？这附近有便利商店吗？勤労会館に行く途中にはありませんよ。啊，在往会馆的途中没有哦。要买的话，请在站里面买好。でも、両替目的のお買い物にはご注意を。そういうお客さんが多いんで、渋い顔をされますよ。但是啊，为了换钱的买东西要注意哦，这样的客人很多。どうしよう。そういえば私お釣りの用意忘れてた。那怎么办？我忘记了。那就是很多人在那边换钱啦。哎，那这边有没有地方可以换零钱呢？日曜日だしね。礼拜天呐、啊。すすだには全然そういうのがない。西田这边还没有可以换钱的地方呢。ですがご安心を。こんなこともあろうかとサークル様専用のお釣りセット。但是放心放心，我们这边正好准备了一个专用的套装。ほんのちょっぴりの善意のご寄付をいただくだけで。から500円玉、100円玉までいろいろと取り揃えておりますよ。只要付一点点的善意金，我们就帮你准备好了千元钞、500元钱跟百元钱哦。前辈打开了他的包包，里面有银行的那个信封，里面充满了千元钞、500元的硬币跟100元的硬币。じゃあ寄付しますんで、両替お願いします。好，那我就捐一点钱，那帮我换钱。この人両替してくれるって。哎，这个人可以帮忙换钱呢。啊，我也换钱。我不知道发生什么事情。总之学姐旁边就多了一大堆人。啊，大家纷纷丢了一百块钱进来。普通一般人募款的时候，大概都丢十块钱吧。这一枚就相当于十个人的分量了呢。嗯，也就是说，如果换算成是南口，已经现在目前了十几个人吧。原来学姐，你是来做换钱的。今日この人たちが来ることを知っていて、あらかじめ用意をしてたんですか。所以你知道他们要来才做好准备吗？人数が増えたから、二手に分かれて募金しようってなるのは夢みたいな。人数变多的时候，我早就料到这一步了。熱血感のバトル好きなナッチの性格も、すでに。然后啊，他们两个人的性格啊，我早就也就计算在内了。恐怕他是这么聪明的。南口に分かれて勝負だといえば、絶対に乗ってくる。跟他们说要分成北口跟南口分胜负，他们一定会这样的发展。それで今日勤労会館で何かあることを調べて、その人たちが両替を望んでいることを。而且话说今天那个会馆有什么活动，他们也要换钱，你都事先调查啦。ジュース代がかかっておる。おいらは160円のためならそのくらいは。只是为了那罐饮料，我可是为了160块就要这么做的人。准备折尊道，哎、欸，不，话说160块有那么多吗？嗨，一般入場の皆さん、こんにちは。すすだ勤労会館への道はこちらですよ。ですが、両替のために1万円札でのお買い物はやめましょう。ご近所迷惑になりますよ。但是啊，不能用1万块去买哦，会给人家添麻烦的。近所迷惑になれば、会場がイベントに貸してくれなくなってしまいますよ。1万円札を出されたらサークルさんも大弱り。好きなサークルに。你想想看啊，如果用100万元给你的社团买东西，会给社团添麻烦呢。皆さんの楽しいイベントを守るために、徹夜や迷惑両替などはやめましょう。为了大家愉快的活动啊，千万不能够熬夜啊，或者给人家添，就是让人家不好换钱哦。両替お願いします。麻烦你换钱。募金しますから千円札お願いします。啊。何の行列？哎。スタッフの人。这边是什么行列？这是什么？那边会场的员工吗？無関係みたい。好像没关系耶。啊，不过好像是帮人家换钱的，好像也顺便在募钱。募金無視して次のイベント落選したりとかしたら怖いから入れてこ。听说如果我们不捐他钱，搞不好下一次的活动我们就不会选上了耶。哎呀，不好不好。大家就开始捐钱，看学姐好机车哦。虽然
跟正确的募金活动好像不太一样，但是我们也没有骗他们嘛，只是学姐用了这个方式而已，是善意的。啊，就越来越多人了。募金っていうのは、ただ立って呼びかけをすればいいだけだと思ってました。我还以为募金就是站在那边大声呼喊呢。でもそれ以上に周到な準備。没想到学姐用了一套的准备好了。勉強になりました。我会好好学习的。そりゃよかったね。そっちの封筒から100円玉を5枚よろしくね。那边的那个信封的百元硬币给我5个。でもこんなに若い人たちが大勢来るようなどんなイベントがあるんでしょうね。可是话说回来，这么多年轻人来这里，到底是什么样的活动啊？艦砲射撃，用意ドン。知らない？箭炮射击，砰！你不知道？不知道。まあそのイベント目当てに今日。大勢がこのスーパー北口さんにやってきてるわけよ。はあ、93式酸素魚雷満載で、満載93式酸素魚雷好重。よくわかんないけど。我完全不懂你在说什么。今日はすっごく勉強になりました。我今天学了很多呢。啊，总之就恢复到安静的北口了。啊，总之跟着箭炮射击有关。那、之后也有很多人就是晃过来。自分の全財産を常に持ち歩いているんだよ。我常常都全身带着自己的财产走来走去。小姐，这很危险，不要把财产带身上好吗？所以他这是北上大人的那个声优哦。いつ冒険が始まるかわからないからね。不是什么时候会开始冒险呢？冒険はね、カレンダーに予定を記す旅行なんかとは違うのだよ。冒险跟有写上预计的旅行是不一样的哦。ある日突然。未知なる国へ冒険に行かなければならなくなるものなのさ。哦，难怪是地面的游戏嘛。先輩っていろいろと用意周到なんですね。啊，就说学姐真的准备周到的。でも今日お釣りで。不过话说，今天这样子你换钱，你换了多少钱啊？先輩って結構金持ちですね。学姐还真有钱呢。お金持ち？有钱？我。オイラは逆なの。不，我很穷啊，所以我才常在存钱呢。お金を貯め続けてるわけ。いつ冒険が始まるかわからないからですね。不知道什么时候会开始冒险的。そういうわけ。お金だけじゃないよ。ナイフもランプもカバンに詰め込んでるのだ。包包里有各式各样的东西。冒険カバンなんですね。そう。オイラはこう見えて。冒険のお姫様、不思議の国のエリスさんだからね。别看我这样，我是冒险的公主。那我知道机骑士嘛，我懂。不可思议之国的爱丽丝。不思議の国のアリスじゃなくて？不是不可思议之国爱丽丝？そうそう。オイラの名前かな。他把卡那 A 的 A 换成 R， 他就不是阿丽丝，他是エリスさん。僕が涼むんだから、てっきり先輩はミノベンかカナチーだとばかり。お姫様の名前は下々とは少々命名規則が違うのだよ。因为那个じゃあ公主的命名规则不一样啊，就是这样子。好吧，那我就叫你爱丽丝前辈吧。啊，ダメダメ。それは向こうの世界での呼び名なの。不行不行啊，那个是那个世界的名字。その名で呼んだら、スズムも你叫了那个名字，スズムに会被带到那个世界哦。我已经经历过，我还被捅了一刀。向こうの世界って？那个世界。胡蝶の夢って。你听过庄周梦蝶吗？自分が蝶の夢を見たのか。それとも蝶が自分という夢を見ているのか。自己梦到变成蝴蝶，还是蝴蝶梦到自己变成自己的那个事情？そしてそれはどちらも正しいし、確かめる術もない。ならばどちらが夢で現実かなどわざわざ考えることは馬鹿らしい。というような話だと。就是说，不管哪边都是现实，然后特地去想这个很傻就对了。どちらが夢か、どちらが現実かなんて、誰にもわかんないんだって。なら人は誰しも二つの現実で生きてるってことになる。所以不管是哪个人啊，都有两个现实啊在活着。そうですね。夢と現実の区別がないなら、それはどちらも現実ということになります。そういうこと。つまりここの現実では。只是这边的现实。三年生。那就。部長。
不知道，学姐就。那个是爱丽丝，米娜贝县王国的公主大人。米诺贝县的？米娜贝县，米诺贝县，只把汉字美浓部变成县。就是假他在梦里面，他会有那些冒险，对，一定很特别。啊，因为我是个公主大人，所以我要守护我的国家。我懂，我懂，我看过很多公主守护国家，我懂。不过啊，最近那个 Seichu 的国王大人一直跑过来呢。Seichu 是怎么样国家的国王啊？啊，ちょっと違う。是啦。Seichu っていうチェスのイカレタみたいのがあるんだよ。Seichu 就是有点像 chess 的那种的棋盘的游戏。その Seichu というゲームに強い王様。也就是很擅长玩 Seichu 这个棋盘游戏的国王喽。そうそう。对对对。ね、Seichu でオイラに勝負を挑んでくるわけ。オイラはそんなゲームには興味ないんだけどね。没兴趣说。付き合わないと暴れる。面倒くさいやつでさ。不陪他又会乱来，真烦。その上負けたら家族に加われとか冗談じゃないっつーの。还是输了就要变成他的家人？开什么玩笑？まあ遊んでやれば機嫌を良くしていろいろとくれたりもするんだけど。不过说真的，如果日常有个女孩子这样很认真的跟我讲她在梦里面的故事跟设定，我只会觉得她的脑子真的没问题吗？でも先輩の望まないゲームですよね。じゃやっぱり。但是啊，那不是学姐想玩的游戏，所以那国王果然是坏家伙。僕がその場にいたら。帰ってくださいってきっぱり。如果我在现场，我一定会叫他滚回去。哎呀，主角又来了。スズムは優しいな。哎呀，スズム真善良呢，温柔了。そうですか？是吗？嫌なことや悪いことには、自然讨厌或者不喜欢的东西，一定要毅然的对应才行。誰に？比如谁？お父さんです。爸爸。しつけには厳しい人なんで。そっか。厳しいけど。虽然很严格，但一定是好爸爸呢。スズムがこんなにいい子なんだから間違いないよ。因为你是个好儿子啊。僕はそのいい子を目指して修行中の。对，我还在往好孩子的目标前进，现在是普通的。なるほどね。ナッチが君のことをグレートって呼ぶの。我终于知道为什么ナッチ会叫你グレート的，有点明白了。私の不思議の国の話をこんなに真面目に聞いてくれて。その上こんなに真剣に相槌を打ってくれたの、君が初めてだよ。啊，能够这么认真的听我的冒险故事的人，还这么认真回我的，你还是第一个呢。啊，他笑了，一直常常在笑的学姐，但是这一次他的笑容却是不一样的。仮に夢の話だとしても、先輩の不思議の国の話はとても面白いです。就算是梦话，学姐的故事也很有趣啊。夢日記って言うんでしたっけ？そんな感じで日々記してもらったら面白い気がします。面白い気がします。很好玩。ああ、夢日記は縁起が悪いからとかなんとかで、母にはダメって言われてたんだけどね。オイラにとっては夢じゃない。もう一つの現実なんだから。对我来说啊，这不是梦，是另一个现实。だから、ほら。所以这个，啊，他把包包里的笔记本拿了出来，封面写着。不可思议国爱丽丝冒险奇谈。どんなことが書いてあるんですか？写了什么呢？見たいな。我想看呢。絶対嫌だよ。不行不行不行，好害羞。恥ずかしい。他把他的梦都写起来了。他把包包，他把他的笔记本塞进了包包的深处。哎，小姐，你又不给我看，你又拿出来给我看个封面，你这是吊我胃口吧？そのセチの王様とかいうやつ、見事に撃退できた話を聞くの。楽しみにしてますね。啊，真期待可以听到你击退那个坏国王的事情啊。そうだね。这是啦，我也很期待呢。まあ、オイラは駒出しばかりで、勝負は。不过我是负责出棋子的啦，胜负就交给兔子。その駒出しばかりというのは、所以你说出棋子是什么意思呢？先輩の話の中で、セチュに関わる役みたいな。まあ、いろいろあるわけよ。总之很多很多啦，用说的说不清楚。嘛，说不出口啊！要把身体的某个地方啊拆出来作为棋子，这种猎奇的话。爱丽丝，
エリス、大丈夫？よかった。腕も指も生えてきたよ。歯も目玉も生えてきた。太好了，手腕跟手指都长回来了，牙齿跟眼睛都长回来了。まあ、オイラは無敵の不死身だからね。我是无敌的不死身吗？おや、お目覚めでちゅか？いや、醒来了吗？いい夢は見られましたでちゅか？こっちが夢だったら。这里也是梦。どんなに。对了 ，Seichu 的胜负呢？等一下啊，兔子。胜负赢了吗？頑張ったよ。我很努力哦，我很努力哦，我很努力哦。完了完了完了，输了输了，干那一定干。我问你赢，我是问你赢不赢，我没有问你努不努力啊。我可是大苦战呢，陷入了大危机呢。啊，もういいわ。なんかオイラ、こっちがわかったわ。看到眼前的巨大的旗子，而且是黑色的，然后我们这边的旗子红色的，一直都没了。すっごく頑張ったけど、你很努力对吧？然后全灭了对吧？ごめんよ。对不起。エリスが倒れてる間に絶対絶対決着をつけようと思ったんだよ。オイラの指だの腕だの肌の目玉だの。你把我的手指、我的手腕、牙齿、眼睛，你还输？ごめんよ。本当に頑張ったよ。我真的很努力了，相信我。というわけで。約束ってなんだっけ？什么约定啊？寝る前に必ず歯を。你说睡前一定要刷牙吗？だっけ？この国がこいつのものになっちゃう。这个国家要变成他的了。そしてお前さんは僕ちんの家族に加わるのでちゅう。僕ちんは成長。そうだね。そうでちゅう。これまだから今度はイリス姫が約束を守る番なので、僕ちんの新しい家族に加わって、新しい家人吧，大家都会幸福的。新家人，大家都会欢迎你的。讨厌，仕方ないな，真没办法了。家族什么的，家族愛は何にも勝る。エリス姫にもそ。へいへい。好了好了好了。耳は。喂喂喂！不要抓我的耳朵啦！哎，兔子被抓起来了。啊，兔子被丢到了远远的地方。さあさあ。来吧，加入我的家族吧。新しい家族になる前には必要なイニシエーション。啊，一定要先有一个新的开始 ，initiation。嘿嘿。好好。家族ごっこ。玩扮家家酒真烦。哎，黑猫。黑猫，黑猫。要发誓啊，加入他的家族。不行不行不行，太羞耻，我说不出口。エリスは。爱丽丝是。セチの王様の新しい。新的家人。なります。说了吗？哎，颜色都变了，还有一个七彩的妖精。どんな景色もあんたと一緒じゃ興ざめだね。怎样的景色也没兴趣跟你。哎，他的表情，觉得很锐利的眼神，但是觉得恐怖才对。他笑了。嬉しいでちゅよ、エリス。好开心啊，エリス。もう寂しくないでちゅよ。エリスには互いを思い合う大勢の家族ができたのでちゅ。有很多的家人。僕ちんはね。家族爱是超越男女之间的爱情，是真正的爱、啊。家族爱，人は肉欲という煩悩から解放されるために、征服什么肉欲这种东西、啊。家人的爱才是真正的爱。せねばならないので、
だから僕ちんは伝えたい。我来告诉你家人的爱有多美好。愛の素晴らしさ。うわ。他从什么画本中的王国王大人穿的什么卡波恰胖子，他怎么了？他脱掉了裤子是不是？然后穿着内裤。哎，他有脚，可是他的脚不止两只。哎，等一下，我怎么数不清了？为什么？他的下半身好像是跟人一样大的毛毛虫，而正确来说是有无数的脚，然后还有像毒一样的红黑斑点。怎么样？你看起来很漂亮吗？不用怕哦，因为是家人嘛。今度僕ちんのお城で紹介する他の家族たちもみんな綺麗な模様なんでちゅよ。来介绍大家漂亮的样子吧。然后上半身也脱了下来。今日は暑かったから。今天好热啊，全身都是汗，难以置信。它就像是巨大的毛毛虫，但是头就是那个国王的头。无数的脚在那边蠕动着，往我这边靠了过来。萨瓦，萨瓦，何するの？僕ちんのイモムシランドの家族に加わるのでちかな？加入毛毛虫乐园的家人吧。エリスにも家族みんなとお揃いの素敵なイモムシ模様に变成我们家人，大家都会变成这个美妙的毛毛虫哦。啊 ，Sichu 他的那个体内有什么东西跑出来了，爬上我身上啊！糟糕啦！完了完了，我看过很多作品，亚贝，伸出了一只红黑色尖端，像有个尖翼一样，像鼻血混着鼻水，白白的黏液。滴在他的身上。大丈夫的主よ。不用怕哦。怖くないで主よ。アリスをイモムシランドの家族に迎えるため。这是为了让你变成玉虫家族、毛毛虫家族重要的启动哦。爬上了我的大腿，啊，然后前端就进入了大腿的内侧。ひたし、やめない。大丈夫でちゅよ、でちゅよ、痛くないでちゅよ。エリスにも、イモムシランドの新しい家族にふさわしい。素敵なまだら模様。そしたらもう、アリスは身も心も。痛くないでちゅよ。痛くないでちゅよ。やめ。哇，他说像是注射针一样插在他的腿上。已经不说人话了。
然后长了一个大瘤，然后腿内长了一个大瘤，然后很多很七彩的颜色在上头。把泥液都滴了出来。他就把他全身都擦一遍就对了。哦，他掐在他的右，哎，右鞋是右腰吧？对啊，把他全身都擦一遍就会变成一只玉虫，毛毛虫。綺麗な模様にしてあげましからね、あげましからね。いらない、いらないよ。イモムシの家族になんてならないから。もうやめて。啊，今年哭的声音都没有。我会有王子来救我了。哎，瘤不对，我的身体慢慢膨胀起来了。我已经变成毛毛虫的怪物了吗？还是在文字方面有改了？